やー、こんにちは。物好きの皆さん、こんにちは。よく、なんかよくあれだよね。チャンネル登録してくれたよな、みんな。マジで、変態的ですよ。女の人の話を、本当に？こんな俺、マイケル富岡みたいな状態になってるの。ありえないから。夏風は変態が引くって。ああ、そうなんだ。まあまあまあ。だとしたら腑に落ちますね。納得。合点がいくというか。そう、今ね、浅草にいて。東京帰ってきて。まあ、再来週ぐらいにまた北海道行っちゃうんだけど。暑いから。暑いの嫌だなと思って、北海道に行くことに決めちゃいました。How old are you? 24 years old。生年月日は1996年10月21日です。なんで生年月日なんですか？なんかね、昔インスタやってた時に、高校生ぐらいかな、みんな ID に生年月日入れるじゃ ん例えば ゆうき0902みたいな。みんなそれ入れて、当時からまあ俺尖ってたから、ちょっとそういうのはあれだなと思って、なんか裏書いて、あ、猫言ってた。裏書いて、みんなが生年月日を ID に登録するなら、俺じゃあもう生年月日をそのまま生年月日として使っちゃおうっていう。天の弱、へそ曲がりの同期で、生年月日っていう名前にしたら、なんかそしたらね、意外とそのネーミングがハマって、後輩から、月日さんとか、生年月日さんとか言われるようになったから、おお、じゃあこれでいいじゃん、いっちゃおうこれでってことで、俺の心の中の陽キャがそれを推奨してきたから、いいじゃん、いっちゃいなよっておすすめしてきたんで、生年月日でいいかなっていう感じです。好き、ありがとうございますなんか俺あれなんだよな、そういうのあんまり上手にね返せないから、あの多分のれんに腕押しみたいな感じになっちゃうと思うけど、ごめんね。なんかあんまりそういうのうまくこうチア、なんだろうな、かっこいいキャーみたいなのに反応できないんだよ。面白いでやってきた人だから、うん、そうなんだよね。結婚してください。結婚か、俺お姉たん、お兄たん、パパママですね。あ、ここはあれだな、ホームレスゾーンだから、メンデルスゾーンだから、段階人でも結構あのライブ感ならではの面白さってあると思うんだよね。天心木村状態というか、まああると思いますっていうね。まあキャンセルかな、今のは。一旦今のはキャンセルで。 YouTube 様々だわ、マジで。全然なんかあれだもん、実力って感じしないもん。ああ、ありがとうございますみたいな、なんかいやー、いいんすかみたいな、急に。なんかたまにあるじゃないですか、こうお父さんの会社の人がいいお肉くれたみたいな、おー、ラッキーラッキー、あんな感じだよね。まあまあまあ、だいぶ時間とかね、頭使って動画は作ったけれども、今までの動画20本ぐらい全部一生懸命作ったんだけども、なんかそのきっかけがね、あっさりしてるから、ありがとうございますっていう感じなんだよね。なんか最初の2ヶ月間ぐらいずっとマジで登録者10人とか、10人過ぎて、お、やったーっていうぐらい、なんかたまに9人ぐらいに減っちゃって、8人に減って、でまた10人になって9人になってとか、なんかそんな感じなんだけども、なんか自分が何やっても何にも成果が得られなくて、ほんと調査兵団みたいな感じだよね。絶望してたんだけど、なんか急に最近1日500人とか増えてるのかな。だから、あれは何だったのっていう感じだよね。ナウローニングしてください。あ、動き止めなきゃだ。社会人ですけど、ハマりました。社会人、え、同い年ぐらいかな、年上だったらどうしようくらいかなとか言っちゃって、調子乗ってんじゃねえって首根っこ突っかまれちゃう。めちゃくちゃ学歴聞かれるんだけど、俺全然大学のネームバリューがゴミゴミだからさ、
俺がその学歴公表して幸せになる人が誰もいないというか、ああふーんってなっちゃうから言わない。でも調べればすぐ出てくる。一応朝昼晩絶対歩くんですけど、なんかたまにこう3万歩とか歩いちゃうんだよね。気づいたら勘弁してよって俺も思ってんのよ。勘弁してよって、もうこんなに歩きたくないって俺も思ってんだけども、その意に反して歩いちゃうんだよな。なんか食欲、性欲、睡眠欲とかの他になんかもう一つ欲求あってもいいんじゃないかなってぐらい歩きたく、なんか動いていたいんですよね。第一、就活やる気なくして休学もった。まあ休学は賢い選択だよね。俺普通にあの動画で言いたかったのさ、新卒カードがあれだとか、まあ一言も言ってなくてですね、新卒カードは何のスキルもないのにスキルを身につけられるかもしれない可能性を秘めている魔法のカードであって、それを有効活用するのはまあ非常にいい選択だと思うんだけども、有利だとか得だっていうその利害損得を考えて自分の進みたい道みたいなのをこうないがしろにしていると、自分の感情的というか感覚的な部分を無視することになって、最終的にやりたいことが見つからないとか、生きる意味とはみたいな感じになっちゃうから良くないと思うんだよね。だ全然普通に仕事やりたい仕事あって新卒カード使うとか全然いいと思うし、別にやりたい仕事なくてもなんか仕事をやらなかったとしても別にやりたいことねえしみたいな感じなんだったら、普通に新卒で入社するっていうのは超ありっていうか、そうした方がいい。ただまあ自分の場合は結構なんだろう、自分の中に俺って自信過剰じゃん、だからなんかそれでその自分の可能性を捨てるみたいな選択であるっていう風に俺は判断したんだよね。なんか外側でもっとでかい動きができるのに、わざわざ枠の中にはまってなんかみんなよりも低いパフォーマンスですってなんかっていう感じがしてたんだよね、当時の自分は。そう、別になんか俺みたいに無駄に根拠ない自信があるとかじゃなければ、新卒就活していいと思います。した方がいいと思います。辛くなったらやめていいと思います。ルールとかなんかないからね、人生生まれて死ぬだけ。勝手に自殺するっつったらまあ話は別だけど、基本的に選択権ないからね、生まれるのも死ぬのも。勝手に生まれて勝手に死ぬっていう超放置プレイだから世界は。だからまあそれにこう体を委ねながら楽しくこうダンスを踊りましょうみたいなそういう感じですよね。よかった、後ろ誰も人いなくて。今日水位高いな、怖いよね、川って。てか今日なんか7時ぐらい超えてからめちゃくちゃ外暗いんですよね。なんでしょうこれは。9時ぐらい超えてから急にこう空が暗くなってるんですよね。なんですかこれ、なんか知ってる方います？これが夜ってやつですね。昨日ストロベリームーン、なんですかストロベリームーン、赤い秀和ゾウはロバでもアルパカなキリンってパーンだゴリラでした。なんか MBTI とかあるじゃん、性格診断のやつ。あれで言うと俺あれなんだ、 ENTP なんだよね。私は ENTP に該当するんですけど、ジャック・スパロウとか、あとセルとか、あとアイアンマンのトニー・スタークとか、あとバットマンのジョーカーとか、そういうなんかそういうやつらと一緒なんですよね、性格が、タイプ傾向が。まあそんなに大きく外れてはいないだろうけど、合理的ではないけど気になる道とかに行っちゃうね。なあれなんだね、死んだ人の本を読むっていうのが一個決めてることで、今ある本って割と今しか通用しない、流動していく情報のに対して死んだ人の本っていうのは死んだ後かなり残ってるわけだから、その情報の波に揺られながらも本質的な部分をついてるってことだから、それはだから私は基本的に死んだ人の本しか読まないっていうね。それは必ずこう自分の血肉になるから、流れ落ちない知識になると私はそういうふうに考えてますね。なんか残り20秒とかになってます、ライブ配信が。何か言い残したことありますか皆さん。いや面白かったよライブ配信。そのうちまた気分で
やります。